これより第2クォーターに入ります。攻守方向を変わりましてサイドワインダーズ右から左に攻める形になります。ボールオン相手陣15ヤードからサイドワインダーズファーストダウン10。パス不成功。ここで一気にタッチダウンを狙わんとエンドゾーンへのパスを投じました。しかしこのパスはディフェンス、レシーバーをディフェンスがカバーしていたため不成功となっています。ダウン一つ変わりましてサイドワインダーズセカンドダウンに変わります。サイドワインダーズ相手陣15ヤードからセカンドダウン10。さあ今度はランプレーです。ダニーバック10番ハンドオフを託されて左オープンに展開。相手の裏をつくようにカウンターを決まる形で約9ヤードのゲインとなっています。見事なランを披露しましたのはサイドワインダーズ10番の浦田でした。大阪産業大学出身。サイドワインダーズサードオン残り1ヤード、ボールオンは相手陣6ヤードです。さあ中央でランプレーだ。判定はどうか。ここはベアーズ踏ん張りました。攻撃権更新には至っておりません。フォースダウンと変わるようです。さあこの1ヤードを果たしてどのように取るでしょうか。サイドワインダーズあるいは攻め方を変えるでしょうか。プレーを選択します。フォースダウンギャンブル、タッチダウンを狙いに行きます。サイドワインダーズフォースダウン残り1ヤード、ベアーズナイスディフェンス。ここで選択したのはクォーターバック19番のキープレーでした。しかしそれをベアーズ4番が襲いかかり、このランプレーを阻止。4回目の攻撃失敗という形になりましたので攻守交代です。攻撃権変わりましてクラブベアーズの攻撃になります。ベアーズ4番川口の素晴らしいタックルでこの窮地を脱する形になりました。龍谷大学出身。さあ非常に大きなシーンがありました。ここで状況変わるかと思われましたが、ベアーズの攻撃に変わっております。ベアーズ最初の攻撃、まずランプレーから入りました。中央突破を図りましてゲインは約2ヤードほど確保しています。クラブベアーズセカンドダウン8。パス成功。左側におりましたワイドレシーバーにパスを投じまして、そこからのキャッチアンドランで約2ヤードほどゲインとしています。クラブベアーズサーダウン6です。失礼しました、サーダウン5に訂正します。クラブベアーズサーダウン5。パス不成功。ここで左に流れてクォーターバック6番レシーバー内側に切れ込んだ選手にパスを投じましたが、このパスはキャッチミスしパス不成功となっています。現在負傷者が発生しているためレフリータイムアウトが取られています。
この配信をご覧いただいている皆様にお願いがございます。できましたら内容がその意に沿っていましたらで結構です。この配信の高評価ボタンないしはチャット内のメッセージ簡単なので結構です。記載いただけると大変光栄です。 YouTube はその高評価そしてメッセージによりまして他の方々にご案内するか否かを判断しているというふうに聞いております。この点ありましてもできましたら多くの方々にコメントそして高評価いただくことによってこの試合をいろんな方にご覧いただく機会が招けますので何卒ご協力をよろしくお願い申し上げます。このパント結果的にはハーフウェイ付近までボールを返す形になりまして攻守交代となります。クラブベアーズ先ほどの、ビッグプレーによりまして得ました攻撃権でしたが結果的にはそれを反撃の糸口にはできませんでした。しかし陣地押し返す形には成功しました。さあこれが果たして今後の展開にどのように影響するでしょうか。しかしここでイエローフラッグ反則が発生しております。失礼いたしました。反則が発生しております。さあこの判定は果たしてどのようにコールされるでしょうか。先ほどのプレーでディフェンスチームであるサイドワインダーズにオフサイドの反則がありました。従いまして5ヤードのバッターを受ける形になります。ボールが動く前に相手エリアに侵入しておりました。従いましてクラブベアーズフォースダウンやり直しという形になります。フォースダウンインチの状況でのクラブベアーズフォースダウンとなります。ここでホイッスル。クラブベアーズここで前半1回目のタイムアウトを取りました。陣地としては非常に厳しい状況ですが攻撃権更新の可能性が出ました。この残り距離の状況でここでタイムアウトを取ります。この配信は X2 ウエスト X3 ウエスト全19チームの合同企画によって実現いたしました。この企画が成り立ちましたことによりまして会場にお越しいただくことがかなわない方々ご病気をお持ちの方々、ご高齢の方、海外におられて国内、ないし遠方地におられて来ることがかなわない方々にもこのアメリカンフットボールをご覧いただくことが可能になっております。できる限り多くの方々にアメリカンフットボールに触れていただきたいと実現しております。この企画ぜひご協力をよろしくお願い申し上げます。さあタイムアウトを解けまして試合再開です。クラブベアーズフォースダウンインチです。さあフォーメーションはどうやらパントフォーメーションを取っているようです。このパント高パントとなりまして相手陣40ヤード付近まで押し返す形に成功しました。攻守交代となります。チャット欄へのメッセージありがとうございます。ビッグ T 様、実況が聞きやすいです。これからも選手名を言うときは出身大学を付け出してもらえると仲間の活躍分かるので嬉しいですというコメントありがとうございます。メンバー表に関してですけれども本日の発表されていますメンバー表は残念ながら手元に届いておりません。ですので当初に交付されております、選手名鑑をもとにしておりますので若干お読みする選手が異なっている場合はございますがなるだけその面鑑にあります出身校等を読み上げられるよう全力を尽くしたいと思います。さあ攻守変わりましてサイドワインダーズボールオン自陣42ヤードからの攻撃。さあクォーターバック構えてパスを投じる。パス成功、ナイスディフェンス。
クォーターバックなんとかパスを通さんとギリギリまで耐え忍び、そしてロングパスを投じました。ターゲット8番でしたが、これを見事にベアーズ20番がカバーしております。パス不成功によりセカンドダウンに変わります。ヒロカナタ様、ベアーズの杉谷選手、50代なのにプレーしているのにすごいねのメッセージありがとうございます。杉谷選手、私と実は言いますと、階層は違いますが年齢としては同世代です。当時から関西では指折りのアスリートクォーターバックでした。さあサイドワインダーズの攻撃、ここはランニングバック0番にボールを託しまして、0番カットバック切って右オープン展開し、約9ヤードのゲインに変えております。神戸がこの試合において大きな鍵を握るかもしれません。神戸学院大学出身、杉谷選手の話に戻しますと、アスリートであり、そして大阪体育大学がディビジョン1にあった際に関西、関西学院大学立命館においても奮戦をしておりました。まさにアスリートスーパークォーターバックだったという印象があります。しかし50代を超えていまだに一線で、プレーができるというのはやはりすごいと思います。さあサイドワインダーズの攻撃のでいます。ここでサイドワインダーズは好調な攻撃のランプレーによって攻撃権更新になりました。サイドワインダーズファーサー、本来のリズムではないかもしれませんが、しかしサイドワインダーズもなんとか自分たちのペースを作らんと、現在攻撃のランプレーによって状況打開を図っております。サイドワインダーズボールオン相手陣46ヤードに入りましたファーストダウン10。ビクティさんはそうですね、はい、大体大の杉谷選手です。パス不成功です。パス不成功の判定です。ここでパスプレーに転じましたサイドワインダーズ、しかしそのパスあわやインターセプトというクラブベアーズ20番のパスカバーによりましてパス不成功となっています。見事なパスカバーをしておりますのはクラブベアーズ20番のフルゴー、徳島大学出身のプレイヤーです。サイドワインダーズセカンドダウン10。パス不成功、ここでロングパスを投じました。ターゲット24番の補給力にかけんというロングパスでしたが、オーバーリードのパスでした。パス不成功となりサードダウンに変わります。サイドワインダーズ相手陣にありますが46ヤードからのサードダウン10です。カナタさんありがとうございます。多くの方々にこの試合をご覧いただくきっかけを作っていただきありがとうございます。さあランプレーを投入した、これにより状況打開図らんと包丁な攻撃に託しましたが、しかしわずかに残っております。フォースダウンとなります。フォースダウン残り1ヤードですが、サイドワインダーズパントフォーメーションを取りました。若干ターンボールとなりまして、このパントはベアーズ陣10ヤード付近でボールデッドし、この位置で攻守交代となります。面白いことに双方の思惑入り乱れたが、現在いまだに双方とも無得点イコールの状態に至っております。第2クォーター残り時間4分を切ったところです。さあクラブベアーズの攻撃、ボールオンは自陣11ヤードからのファーストダウン10。さあここでしかしサイドワインダーズを見せます。中央へのランプレーを展開しようとキャリア28番に託しましたが、これをサイドワインダーズ77番が殺到しまして約1ヤードロスに変えています。残念ながら77番は
選手名鑑の方には、名前が記載ありませんので本日はどなたかが分かりません。誠に申し訳ございませんが番号のみの故障と失礼させていただきます。鶴尾コメント様ありがとうございます。岩谷マイカル戦まさにその通りなんです。さあパスプレーです。このパスは通りました。パス成功です。クォーターバック6番左に展開していた14番にパスを通しまして約5ヤードのゲインとしています。パスを投じましたのはクォーターバック6番の杉谷、そして取りましたのは14番の佐藤でした。佐藤は日本大学出身のルーキーです。クラブベアーズサーダウン4。さあ短いパスでキャッチアンドラン図った。攻撃変更シーンはなったでしょうか。わずかに至ってない模様です。フォースダウンに変わります。ここでサイドワインダーズが前半1回目のタイムアウトを取りました。先ほどのプレークラブベアーズ0番の川野の、失礼しました、川野のキャッチアンドランで攻撃権更新を図らんというところでしたが、しかしこれは食い止めた模様です。川野は関西大学出身のプレイヤーです。あるいにもう一つ面白い点はサイドワインダーズは近年も X 数にありまして若手選手を多く輩出している、そして、存在していますチーム、息のあるチームという状況が保てています。クラブベアーズは非常に苦しい再建期にありましたが、かつての熟練プレイヤー、そして往年の名プレイヤーたちが集いまして今シーズン賑わせております。さあタイムアウト解けまして試合再開となります。クラブベアーズフォースダウン2パントフォーメーションを取ります。陣地非常に厳しいのでまずここは陣地挽回を図らんというところです。このパントも絶妙なバウンドをコントロールしましてハーフウェイ付近で攻守交代となります。鶴尾コメント様その通りです。クラブベアーズは先ほどから紹介しております杉谷選手、そして西江選手、古坊選手と元フジゼロックスジェイスターズですね、現在のトライアクシスジェイスターズと同等ですが、X1、X2 で活躍しておりました当時のメンバーが現在このクラブベアーズでも活躍しているという状況でご理解いただければと思います。さあ攻守変わってサイドワインダーズ相手陣49ヤードからの攻撃です。ファーストダウン10。パス不成功です。クォーターバック19番プレッシャーを浴びながら左に流れましてなんとかターゲットを探さんというところでしたがベアーズ譲りません。レシーバーをすべてカバーしておりパス不成功に変えています。サイドワインダーズ本来の得意なパス攻撃が転向面とそして老練なディフェンステクニックを披露していますベアーズディフェンスの前でなかなか発揮できない状況にあります。クラブ失礼しました。サイドワインダーズセカンドダウン10。さあランプレー投入するがこれもディフェンスが群がります。スピードによって右オープン展開を図りましたキャリア10番ですがしかしディフェンス集まりましてゲインは3ヤードほどにとどまっています。しかしこの辺りは若さあふれるプレーといったところでしょうか。サイドワインダーズ10番は浦田でした。大阪産業大学出身。
サイドワインダーズサダンセブン。パス成功、ファースト。クォーターバック左に流れながらワイドレシーバー8番にパス、内側に切れ込んだ8番見事にキャッチしまして攻撃権更新になった模様ですが、しかしここでホイッスルが吹かれています。イエローフラッグが投じられました。オフェンスの反則です。ホールディングがありました。ボールを持っているチームは相手選手を掴んだり握ったりしてはいけません。先ほどのプレーの際にオフェンスのラインマンの選手がおそらく相手選手を掴んでおりました。反則発生地点から10ヤード抜退し、先ほどのサードダウン繰り返しという形に変わります。先ほどのパスが非常に見事だっただけに惜しいプレーとなります。さあサードダウンロングの状況になりますが、サイドワインダーズどのようにしてこの状況を打開図るでしょうか。サイドワインダーズサードダウン17。パス不成功。クォーターバック19番ここでロングパスを投じました。ターゲット4番にそのパスは投じられましたが、見事なパスカバーをベアーズ見せまして、このパス不成功となっています。サイドワインダーズフォースダウンに変わります。先ほどのパスカバーも実に見事な位置に体を入れ込み、相手のレシーバーが飛び込めない状況を確保しました。見事なテクニックを披露しております。サイドワインダーズフォースダウン17、パントフォーメーション。このパントは非常にコントロールされたパントになり、ベアーズ陣7ヤード付近に抑え込む形のパントとなりました。攻守交代となります。さあこの試合まもなく前半戦終了が近くなってまいりました。残り時間59秒でクラブベアーズの攻撃となります。クラブベアーズファーストダウン10。さあ中央へのランプレーを投じました。これはサイドワインダーズ陣もディフェンス集まりまして、ゲイン1ヤードほどにとどまっております。カナタ様メッセージありがとうございます。杉谷選手確かに、現役にこだわれているというふうにお聞きしておりますので、いろんなチームでプレーされているとは聞いております。残念ながらどのチームに何チーム歩いたまでかは私も、存じておりません。確か一部ですと、マイカルとかそういったチームにも、ブラックイーグルスなどにアーズワンやブラックイーグルスなどにもおられたというふうには聞いております。さあ再び中央へのランプレーですが、これはサイドワインダーズ食い止めます。ここは意地を見せんというタックルでした。杉谷選手の話に戻しますが、私が知っている範囲ですと、10年ほど前から取り続けた際には、フジデロックスジェイスターズでした。以来ジェイスターズで、奮戦されていたとは記憶しています。ここで前半の時間がなくなりました。前半戦終了です。前半終えましてサイドワインダーズ0点、クラブベアーズ0点、両者無得点で前半戦終了となりました。おそらくはですが、ご存知の方ならば戦前の予想を大きく裏切った非常に面白い試合になっているということがご理解いただけようかと思います。クラブベアーズは再建期に一は長くありましたので、おそらくこの試合はサイドワインダーズがそのまま完勝するのではないかと思われましたが、ベアーズ整えてまいりました。
この状況にありましてサイドワインダーズを見事に封じ込む形になりまして、双方とも無得点でこの前半戦を終えております。非常に面白い展開となってまいりました。さあこのサイド、ハーフタイムでどのような状況がこれから生まれるでしょうか。これからの作戦タイムに期待したいところであります。このインターバルを配信においても休憩の時間とさせていただきます。後半戦開始まもなくとなりましたら再び音声を入れさせていただきます。